細葉のうなぎつかみとは、タデカイヌタデ属の総本。タデ属に含められることもある。日本では、本州の関東地方異性から四国、九州、沖縄諸島に、日本国外では、朝鮮、台湾、中国、ヒマラヤ、フィリピン及び、スリランカに分布する。古生や湿地、田んぼのアゼ等に生育する。一年層で、高さ30から80センチメートル。 茎に両角を持ち、基部は補匐し、上部は射状する。また、茎には逆座子をつける。葉は五星、皮心型で、長さ4から10センチメートル、先端は尖り、基部は矛形。また、炎に合毛を持つ。花期は8から11月。花は、茎頂や葉液から果軸を出し、その先にまばらな水上につく。色は、淡紅色。 日本では湿地等の開発により、自生地が減少しているほか、除草剤による影響も受けている。また、水中でも生育しやすいため、水槽等の水草として用いられる。うなぎつかみの名を持つ植物は、この犬タデ属に6種ほどある。いずれも湿地に生え、長く生い回り、茎に逆棘がある。滑りやすいうなぎでもつかめるとの名である。他種は多くは、 花が登場につくので、本種のまばらな水上の花は独特である。その分、見栄えはしない。生育地である夏季の地方公共団体が作成したレッドデータブックに掲載されている。ありがとうございます。